どうもー、霊夢です。マリサだぜ。私たちのゆっくり雑談をニコニコ動画に追加したのでご連絡です。なぜニコニコ動画かと言いますと、YouTube では私たちの雑談は攻撃を受け、チャンネルがバンされてしまう恐れがあるからです。ニュースや過去の出来事に私たちの感想を添えているだけなのですが、それすら広められたくない連中がいるようです。ここでは言えない内緒の話は、ニコニコ動画で見てくださいね。この動画の説明欄にリンクがあります。リンクを押すだけで簡単に見れます。また、このチャンネルには、告知以外にも攻撃されてもバンの理由にならなそうな動画をアップしてあります。初めてご覧になる方はお試しに見ていただくのも良いかと思います。それから、このチャンネルとは別にサブチャンネルを用意してあります。サブチャンネルには感動ものやお歌等、特別な動画もアップしてあります。サブチャンネルはこのチャンネルがバンされた時の連絡等にも用いますので、チャンネル登録だけしておいていただくと安心です。さらにサブサブチャンネルとして、ランブルという別のプラットフォームにも過去動画をいくつか見繕ってあげていっています。どちらもこの動画の説明欄にリンクがあります。これらチャンネルにもぜひ訪ねてみてください。さて、今回追加した雑談の内容の触りを少しだけ。日本のアニメを凌駕したにだいちいち比較してくるのが本当だい。鬼滅の刃のヒットが羨ましかったんでしょ。あと K-POP アイドルがグラミー賞を逃したとかもタイムリーよね。その辺が重なって劣等感が爆発しちゃったのかな。いつもファビョってるからよくわかんないけど、これもいつものことだけど、勝手に脳内変換して精神勝利してたな。マジでキモい。ところで、また彼らと同族の可能性が高い小泉大臣の話なんだけどね。ほうほう。小泉大臣が、プラスチックの原料って石油なんですよ。意外にこれ知られてないんですけど。って発言したらしいわよ。マジモンのバカだな。小学生でも知ってるわよね。大体、そんなレベルでレジ袋とかスプーン有料化とかやってんだな。大臣やってること自体おかしいでしょ。確かに。そうなると当選してることもおかしいな。選挙区は神奈川県第11区で、横須賀市らしいわよ。対立候補がダメすぎたのかもしれないけど、彼に投票した人はちょっと反省してもらわないと。ずっと国益を損ねることばっかりしてるよな。ここまでバカだったら選挙前に気づけたはずよね。それに初当選でもなんでもないんだし。気づいてても選択肢がなかったのかな。マジでいいと思って投票してたら目も当てられないけど。私が知らないだけかもしれないけど、なんか当選してほしい人より、当選してほしくない人が目立つ気がするわね。当選してほしくない人に限って盤石の地盤を持ってたりするしな。世の中よくわからないよな。怖いわよね。まあ2021年の秋までに総選挙があるから、そこでいい感じにバカや悪人が淘汰されることに希望を持つしかないわね。大して変わらない気がするな。続きはニコニコ動画でね。